今回は風景を3つちょっと難しいバージョンでお送りしたいと思います。使用している画材については動画下の説明欄をご覧ください。まずこちら側に朝もやの中の山並みを描いてみたいと思います。ユニのダークフタローブルー852番をまず空の部分塗りたいと思いますので、上から真ん中ぐらいまでだんだん濃い色から薄くするように塗っていきたいと思います。色鉛筆を横に動かして上が濃くてだんだん力を抜きながら薄くなるように半分くらいまで塗りましょう。これくらいに塗れたら水筆を使って溶かしていきます。水筆の先にちょっと軸の部分を押して水を染み込ませてから使用します。筆先に水をなじませて薄い色の方から濃い色の方へ向かって溶かしたいので、描きにくい場合は紙をくるっと逆さまにしてください。ペタッと白い部分から筆をつけて横向きにゆっくり動かしていきます。そのまま色の濃い方へ向かって左右に動かしながら溶かしていきます。最後まで溶かせたら筆はきれいにしてドライヤーで乾かします。マスキングテープの上の絵の具は乾きにくいのでティッシュで少し押さえて拭き取っておきましょう。真ん中から下の部分に山並みを描いていきます。で、奥の方から描いていきます。山の部分はプルシャンブルー851番を使って描いていきます。山の稜線を描いてこの線に沿って色を軽くのせておきます。で、これくらい塗れたら水筆で溶かします。筆先に水を染み込ませてちょっと水分の調整をティッシュの上でします。この筆の先がこの山並みの一番上の線に来るようにして溶かしていきます。で、この下の部分はもやっとぼかしたいので、この下の白い部分にも水がつくように筆は大きくペタッとつきましょう。上の先の部分が山の上の線に来るようにしていただいて、筆を大きくついて山の形に沿って動かしていきます。ちょっと水が多くなっちゃったところはティッシュで拭き取りましょう。こんな感じでこの上の方はくっきりしていて下がもやっとぼける感じに溶かしておきます。これくらいに溶かせたらドライヤーで乾かします。一回一回しっかりと乾かしてから次の色を塗っていきたいと思います。次にもう少し下の方にもうちょっと手前の山並みを描いていきます。先ほどのこの上の山とちょっと形を変えて気持ちこの山の凸凹が、手前に来るに従って大きくなるように描きましょう。で、上の方に色をつけて水筆で同じように溶かしていきます。ペタッと大きく筆をついたら筆先を山の上のラインに沿わせるようにして端まで溶かします。筆はきれいにしてドライヤーで乾かしましょう。完全に乾いたらまた手前にもう少しここよりも少し大きめの山を描いていきます。
でこの色を塗る幅も奥よりは手前の方がここの幅が広くなるようにだんだん幅を広くして塗っていきます。でこの辺りからはこのプルシャンブルーに加えてブラック899番も重ねます。この今塗ったところに薄く黒を重ねましょう。本当に軽い力で薄く重ねる程度で大丈夫です。ここも溶かしていきます。水筆に水を染み込ませて端からペタッと大きく筆をついて横に動かしていきます。で時々こう行ったり来たりしながら溶けにくい時は溶かしてください。色が混じり合うように溶かしていきましょう。で端まで来たらドライヤーで乾かします。でもしこんな感じで色のにじみ方を失敗しちゃって少しこう線が出ちゃったっていう時は、気になる時は消しゴムで完全に乾いてからこすってあげると目立たなくなります。この手前にも山を描いていくので別にそのままにしていただいても大丈夫です。で手前にはもう少し大きな山を描いていきたいと思います。手前に山を描いたら黒を重ねます。先ほどよりは少しだけ黒多めに塗りましょう。ちょっとだけ黒っぽくなるように。で水筆で溶かします。でちょっとこっちの方ぼかしたいのでこちらの右側からいきたいと思います。ペタッと筆をつけて、で手前のところはちょっと木が生えている感じがわかるようにしたいので少し縦に上下に動かしながらこの上のラインがちょっとギザギザデコボコする感じにして溶かしていきます。ドライヤーで乾かします。で手前にもう一つ大きな山を描いていきたいと思います。ちょっと木の感じがわかるように上の方ギザギザにしておきます。でプルシャンブルーとブラックを重ねて、で一番手前なので黒は一番濃いめにします。先ほどよりももうちょっと黒が多い感じに塗って、で水筆で溶かします。ここもペタッと大きく筆をついて木の感じが出るようにちょっと縦にギザギザと動かしながら溶かしましょう。で端まで溶けたら筆はきれいにしてドライヤーで乾かします。この上の方に少し雲を消しゴムを使って入れたいと思います。下の方から軽くこう横に動かすようにしてところどころに白い部分を作ります。これでこちら側の風景は終了です。真ん中には夕焼けを描いていきたいと思います。まずはレモンイエロー805番でこの下から真ん中あたりまで黄色で塗ります。真ん中あたりまで塗れたらだんだん色を薄くします。
れくらいに塗れたら、続いてライトカーマイン827番でこの真ん中のあたりをピンク色にしたいと思います。で、黄色より少し上のところを濃いめに塗って、で黄色の方に向かって少しずつ色を薄くしていきます。ちょっと色が重なるようにします。で、上の部分にもだんだん薄くなるように色を伸ばしておきます。一番上はダークフタローブルー852番を塗りたいと思います。上からこのピンクに向かってだんだん薄くなるように塗っていきます。で、ピンクの部分に軽く色を重ねて、これくらいになったら水筆で溶かしていきます。ティッシュで筆先に水を染み込ませて、黄色い方からこの青い方に向かって溶かしていきたいので、先ほどと同じように下から溶かしていきます。で、ペタッと大きく筆をついて、ゆっくりと左右に動かしながら上に向かって溶かしていきます。これくらいに溶かせたらティッシュで筆はきれいにしてドライヤーで乾かします。この下の部分に東京の街を描きたいと思いますので、ビルと東京タワーを描きます。ブラック899番の先をちょっと尖らせていただいて、これで描いていきます。真ん中よりちょっと右側に描きたいと思います。まずは中心に1本まっすぐに線を引きます。そしたら真ん中のあたりに展望台を描きましょう。下の方が狭い台形を描いたら、ここから下に足を伸ばしていきます。で、ちょっと鉄骨の部分を描いていただいて、上の方にもパーツを描き足します。で、ここの部分も上からこの下の方に向かって縦のラインをつなげて、で、ちょっと長さ足りなかったのでてっぺんに少し足したいと思います。こんな感じに描けたら、下はビルを描いていきます。四角形を描いて塗りつぶしてしまいます。ちょっとタワーもシルエットを軽く塗っておきたいと思います。これくらいにかけたら、少し空の部分に雲を描いていきます。カナリーイエロー808番でこの黄色い部分に雲を描きます。小さな円をつなげるようにして、くるくるくるっとちょっと上下に小さな円をつなげながら描いて、横向きに長い雲を描きます。下の方にも何箇所か入れましょう。いくつか雲を描いたら、このピンクの部分にはピンク色で雲を描きたいと思います。ライトカーマイン827番で同じように
横向きに雲を描きましょう。いくつか描けたら一番上は紫色を使います。ブルーバイオレット837番で、少しこの下よりはちょっと大きめに雲を描きたいと思います。大きめにくるくると円を描いて、それを横向きにつなげて横に長い雲を描きます。この辺りにも描きましょう。いくつか描いて、ちょっとピンクの方にも少し重ねたいと思います。ピンクの雲の上にちょっとだけ紫を重ねて、これくらいで真ん中の部分は完成です。一番右側には月を描いていきたいと思います。プルシャンブルー851番で、画面の真ん中より少し上あたりにまん丸の月を描きます。これくらいに丸を描きましょう。で、丸描くの苦手な方は何か化粧品のキャップとかリップのキャップとか当てていただいて、くるっと縁を取っていただいて丸を描いても大丈夫です。で、この丸の周りを全部プルシャンブルーで塗ってしまいます。で、この月のところは白く残したいので周りを塗ります。これくらいに塗れたら、ここにブラック899番も重ねます。同じように今塗ったところを全部黒を重ねて塗ってしまいます。水筆で溶かしていきます。軸をちょっと押して筆先にたっぷり水を染み込ませたら、この月の部分から月の周りの部分から溶かしていきます。で、縁を取るようにして丸く形を取ります。水はたっぷりめで大丈夫です。で、丸い形が描けたら周りに溶かしていきます。周りの色をどんどんなじませて、ちょっと筆をこうくるくるっと回転させる感じにしてなじませていきましょう。少し月の周りは明るく色が残る感じで大丈夫です。で、周りに向かってどんどん色を伸ばしていきます。で、少しだけこの軸を押して水の量を調整しながら全体を溶かします。で、溶けたら筆はきれいにして、で、この状態で一旦乾かします。完全に乾いたら雲を水筆でちょっと拭き取って描いていきます。にじませた時にちょっとモヤモヤっとこんな感じで跡が残っても雲がうっすらかかってる感じの月にしたいので大丈夫です。で、水筆で雲の形をまず描きます。雲の縁の形をちょっとくるくるさせながら黙々と雲の形を描きます。で、ちょっと下の方も色をなじませて、水をなじませたらティッシュでペタッと拭き取ります。そうするとこんな感じで雲の形ができます。で、筆はきれいにして、で、少し縁の部分もちょっと白くしていきたいと思います。ちょっとくるくるっと筆先でこするようにして、で、ペタッとティッシュで押さえます。ティッシュは必ずきれいな面を使うようにしてください。で、筆先をきれいにして、新しいティッシュに持ち替えて、で、上の段にもう一つ雲を描いていきたいと思います。
くるくるっと溶かしたらティッシュでペタッとして絵の具を拭き取っていきましょう。いくつか雲を描いたら、この上の方にも雲を描いていきたいと思います。少しずつ形を調整しながら描きましょう。でこれぐらいに描けたらドライヤーで乾かします。完全に乾いたらコールドグレー2832番を使ってこの雲の部分に少し影を入れていきます。でこの縁の部分は白く残して、この縁より少し離れたところからちょっとくるくるくるっと色をのせて、でこの暗い部分に向かって色をなじませていきます。こんな感じで縁が白っぽくて影の部分がちょっとぼやっと暗くなるようにしておきます。で他の部分も白いところは残して影の部分に向かってちょっと色をなじませます。でこの上のラインが少しぼんやりしているところはグレーを使ってちょっと縁取りをきっちりしておきましょう。ちょっと形を整えて、で上の部分の雲もちょっと立体感が出るようにところどころに影を入れて、こんな感じになじませていきます。で上の部分の雲もこれくらいに塗れたら少しだけブラック899番を上に重ねます。で先ほどのグレーの上に少し薄く軽く重ねてちょっと色の調整をします。
グレー一色よりはちょっと色が濃くなるようにしたいと思いますので、グレーの上にちょっとだけ黒を重ねて、でこのままだと黒の色がザラザラした感じに残ってしまうので、もう一度コールドグレー832番でここの上を塗って、ちょっと黒とグレーをなじませていきます。くるくるとこするようにして、この黒色とグレーをなじませます。結構力を入れてグリグリ描いてます。これくらいに描けたら完成です。いかがだったでしょうか。今回の動画が楽しかったよという方はぜひチャンネル登録、高評価、あとは書いてみたコメントなどもお待ちしておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。いつも楽しく読ませていただいております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。今回も最後までご覧いただきありがとうございました。